日の夜帰る10分前にやることが決まりました。なんやと？びっくり仰天なので練習がボンドできておりません。びっくり本人もびっくりどうしようかなと思ってます。あんちゃんもそう。はい、私が歌います。レア。どうしよう。レア。曲は中島みゆきさんで空と君の間にです。ありがとうございます。これどうなったかな。はい。楽譜が間違えとる。それが10分前に決まった曲。はい、すいません。どうやって入るんだったっけ？何も決めてない。どうぞ。君が涙の